なんで俺の服が用意されてないんだ。今日は早出だったから急いでたの、ごめんなさい。本当に使えねえ嫁だな。この前も靴下を出し忘れてただろ。でも今日は有給を使って休んだって言ってたから。だから何？時間に余裕があるし平気だと思ったのよ。そんな言い訳が通用すると思ってる？他の家事は全てやってるわ。だから夫をないがしろにしてもいいって？そうじゃないけど、自分の着替えくらいは用意してほしい。は？夫をサポートするのは妻の役目だろ。ワイシャツだってパリパリに仕上げてあなたの希望通りにしてるわ。そんなの当たり前だ。片親に育てられたから教養もないよな。そんな言い方しないで。私も仕事してるし正直きついの。口答えばかりだな。使えると思って同居してやったのにストレスばかり与えやがって、マジでイラつく親子だ。そんな言い方しなくても。お母さんが何かしたの？お前の代わりに服を出すよう頼んだ。そしたらセンスが悪すぎてつい殴っちまった。は？やめてとか言って泣いててマジ笑った。バーバーが再婚できないのも納得だわ。これだから社会の底辺はダメなんだ。ちょっと待って、お母さんに手を挙げたの？そうだけど何？信じられない。俺の機嫌を損ねるからだ。むしろ2年も養ってやってるんだから感謝しろよな。だからって手を挙げることないじゃない。そもそもお前が俺の着替えを出し忘れたのがいけないんだぞ。ババアは身代わりになっただけ。もう限界。ああ文句でもあるわけ？今までずっと我慢してたけどもう無理。お母さんに手を挙げる人とは一緒にいられない。何が言いたい？あなたとは離婚する。冗談だったら笑えないな。本気に決まってるでしょ。今までお母さんに優しくしてくれたから理不尽なことも耐えられた。あなたは超えてはいけない一線を超えたの。俺よりも棺桶に片足突っ込んでるババアを取るのか？当たり前でしょ。私がお母さんをどれだけ大切にしてるか説明したはずよ。ふざけんな。お前みたいな出来損ないをもらってやったんだぞ。じゃあ返品してください。俺は認めないからな。もし逃げたら地の底まで追いかけてやる。そんな。俺はこれから出かけるから帰ってくるまでに二人とも坊主にしておけ。そんなことしたら出歩けなくなるじゃない。カツラをかぶればいいだろう。やらなかったらまた殴るからな。もちろん二人ともだ。じゃ楽しみにしてるわ。ちょっと待って、あなた。お母さんに手を挙げるなんて許せない。すんなり離婚は無理そうだし、どうすればいいの？私は優子、28歳の会社員です。夫とは結婚して2年が経ちます。私は会社を早退してすぐに家に帰りました。部屋に入ると母は泣いていて、顔にはあざがあったのです。私は母に謝りビジネスホテルに避難させました。結婚前の夫は優しく真面目な性格。そんな夫から一人で優子を育ててくれたんだから、これからは楽しんでもらおう、そう言われて母と同居することになったのですが、次第に彼は変わっていきました。でもまさかお母さんに手を挙げるなんて。私はどうにか離婚できないか悩んでいると、さらに問題が。ある人物が信じられない LINE を送ってきたのです。その日の昼。よくも今まで俺を騙したな。お父さん、ご無沙汰しております。何の話ですか？散々人から金を騙し取ったくせにとぼける気か。話が読めないんですが、それよりもこっちは大変なんです。母が。まだ嘘を続けるのか？さっきあんたと母親が一緒に歩いてるのを見た。入院なんてしてないじゃないか。だから何ですか？こっちはあなたの息子のせいで、それどころじゃないんですよ。夫婦なんだから検事だけのせいじゃないだろ。俺はあんたの母親が癌になったって聞いて半年間毎月14万も仕送りをしていたんだぞ。果たしたってお父さんが病気だから仕送りをするって夫に言われて毎月7万を渡していました。は？え？ちょっと待ってくれ。どういうことだ？優子さんのお母様は癌じゃないのか？母は健康ですけど、ここ数年かかった病気は風邪くらいです。むしろお父さんの病気は大丈夫なんですか？俺は元気だぞ。夫から病気で働けないって聞かされていたんですが。全くそんなことはない。どういうことだ？ちなみにお父さんは私のこと嫌いなんですよね？まさか。そんなわけないだろ。なぜだ？夫から
親父はお前を嫌ってるから連絡するなって言われていて。そんなこと言っていない。俺も優子さんは母親の看病で病んでるから連絡するなって言われてたんだ。え？あいつ、俺たちが連絡を取り合ったら仕送りの嘘がバレるから嘘つきやがったな。そういうことですね。愚息がすまない。お父さんも被害者じゃないですか。謝らないでください。悪かった。ケンジは他にも何かやらかしていないか。実はケンジさんから片親は教養がなくて社会のゴミだからって理由でずっと召使いのように扱われていて。そんなことを言ってたのか。俺だってシングルであいつを育ててきたのに。大切な父の形見の時計も壊されました。それだけなら我慢できたのですが、今回母に手を挙げたんです。あいつなんてこと。知らなかったとはいえお父さんを責めてしまい申し訳ありませんでした。気にしないでくれ。それよりもお母様は大丈夫だったのか。顔にあざができていて今はビジネスホテルに避難してもらっています。私も限界で離婚を考えているんです。そうか、本当にすまない。俺も協力しよう。ありがとうございます。今そばにケンジはいるのか。いえ、出かけてるみたいです。今がチャンスだな。必要なものを持ってうちに避難しなさい。いいんですか。当たり前だ。離婚できるよう知り合いの弁護士にも連絡しておくよ。ありがとうございます。あいつのことだ。一応浮気していないか調査しておこう。愚息が他に何かしでかしてるなら放っておけない。そうですね。私も家の中を調べてから向かいます。気をつけてくるんだよ。はい。その日の夜。今どこにいる。俺のおかずが5品しかねえとか絶対許さねえ。作ってもらえるだけありがたいと思え。それが最後の晩餐だ。なんだその口の利き方は。またてめえの母親殴ってやるぞ。そんなことが許されると思ってるのか。嫁の不出来は親の責任だ。お前もしつけないとだな。なら俺はお前を殴らなきゃな。バットを持ってまた追いかけ回してやろうか。は、またビビリションするかもな。え、親父。そうだ。なんでこれは優子のスマホだろ。今一緒にいるんだよ。お前の悪行は全て聞いた。え、優子さんにひどい仕打ちをしてあげくお母様にまで手を挙げたんだって。違うんだ。黙れ。言い訳するな。今すぐ優子さんと離婚しろ。は、勝手なこと言うなよ。これは俺たち夫婦の問題だろ。優子さんがそれを望んでいるんだ。それと俺たちから仕送りって理由で金を騙し取ったよな。それはどうなるか分かってるよな。俺にも事情があるんだよ。とりあえず優子と話したい。変わってくれ。俺がいることを忘れるなよ。分かった。私は話すことなんてないんだけど。すまなかった。今すぐ戻ってきてくれ。二人だけで話そう。そんな危険なことするわけないでしょ。くそ。てかなんで親父なんかといるんだよ。連絡取るなって言ったよな。私からはしてないわ。それとお父さんが横で見てるから口の聞き方には気をつけた方がいいわよ。あ、私はあなたと離婚する。お母さんの件も被害届を出すから覚悟して。ちょっと待ってくれ。今までのことは謝るから本当にすまない。今更そんな言葉聞きたくない。心を入れ替えるから考え直してくれよ。無理。あなたみたいな犯罪者と家族だなんてごめんよ。もうお母さんに手をあげないって約束する。それだけじゃないでしょ。お前を家政婦扱いしたことか。それは罪にならないだろ。そんなことじゃないわ。じゃあなんだよ。あなたのパソコンを見たの。は？そこにお宝ってフォルダを見つけた。まさか見たのか。ええ、女性のスカートの中やお風呂に入っている姿が保存してあったわ。なんで勝手に見るんだよ。てかなんでパスワードが分かった。前にパソコンで年賀状を作るよう頼んだのはあなたでしょ。ああ。どう見てもフォルダの動画や写真は隠し撮りよね。違う。あれはお互いに同意してたんだ。じゃあ二丁目の山下さんの家に行って確認しようか。は？写真や動画の保存名を住所にしていたでしょ。やめろ。そんなことしたら捕まっちゃう。警察に提出するからどちらにしろ逮捕されるわよ。なんでそんなことするんだ。お前にメリットはないだろ。今までの復讐か。ただ単に犯罪を見つけたからよ。本当にごめんなさい。反省します。反省してるなら罪を償って。ふざけんな。人が下手に出れば調子に乗りやがって。もし警察に行ったらただじゃおかないぞ。お父さんが見てること忘れてない。なんてな。冗談だって。
何を言われても警察には言うから。それとお父さんがもう仕送りはしないって言ってるわ。は？冗談だろ。こんなことをしたんだから当たり前でしょ。会社をクビになったのよね。早く職を探した方がいいわよ。なんで知ってるんだ。会社に行ってないことを伝えたら優子を殴るってお母さんに口止めしてたんでしょ。あのババ話したのか。離婚するって伝えたら泣きながら教えてくれた。一応会社にも確認してあるから言い逃れはできないわよ。最悪だ。警察と離婚は確定。あなたにはお母さんの治療費と慰謝料、壊された父の時計の損害賠償も請求するから。待ってくれ。もう二度としないって誓うから。無理。これだけ謝ってるのになんでだよ。私は謝罪を望んでるわけじゃない。俺が仕事してないの知ってるだろ。それなのに俺を捨てて挙句金を請求するとか、お前は鬼か。黙れゴミ野郎。え、親父。アホ、渡したよ。むしろずっと仏のように我慢して今まで許してきたよな。てめえが私を鬼にしたんだろ。本当にごめんなさい。反省しています。謝って済むなら警察はいらねえんだよ。許してください。二度とこんなことしません。もう一度だけチャンスをください。無理。きっと前科はつくだろうね。お母さんに手を挙げたこと一生かけて償いな。さようなら。後日さん、私は夫のパソコンのデータを警察に渡し、母も被害届を出しました。事情聴取された夫は罪を認め、撮影するために住居に入っていたため住居侵入罪も加わったそうです。そして隠し撮りの常習犯だったことと傷害罪も重なって懲役2年の実刑となりました。その後離婚も無事成立。夫には治療費などを含む慰謝料167万を請求。彼は独身時代に買った車を売って一括で支払ってもらいました。私はというと、母と一緒に新しい家に引っ越しました。今は母の希望で保護猫を迎え入れ幸せに暮らしています。